こんにちは。今日は村の鍛冶屋のこのピザ窯を使ってピザを作っていきたいと思います。ちょっと今日はピザ切りを作ってる時間がないので、こちらを使って作っていきます。このピザ窯なんですけど、キャンプでももちろんお家でも使うことができて、こう直火、炭火、ガス、電子レンジ、あ、電子レンジも OK です。ピザ以外にも本当に使える料理がたくさんあって、餃子、焼き芋、唐揚げ、燻製なんかもできるみたいです。焼き魚もこれでできます。すごいふわふわになるみたいで、魚が美味しくできます。ソース塗りますね。じゃあ、温まったんでピザ焼いていきますね。19センチのピザでぴったりです。蓋をします。今6分経って、あ、美味しそう。6分経ってこんな感じです。美味しそう、いいね。美味しそう、うん、いいじゃんいいじゃん。じゃあ入れてください。入れます。ハワイみたいなピザ、アルミホイルするとね、あ、そう、焦げ目がつきにくい、つきにくくなるので。裏見ます。いきますね。裏見てみよう。開けます。わあ、すごい、超いいじゃん。おいしそう、おいしそう、おいしそう。めっちゃいいじゃん。どう、良い、すごいと思う。いいです。仕上がりは美味しい感じ。うん、美味しい。これだから美味しい。うん、本格的にね、できるからね。ピザ窯すごい、これいいおすすめ、うん、すっごいおすすめ。これ簡単だし、開けます。できました。じゃーん。すごいいい匂い。25分焼いて、ひっくり返して25分。あ、すごーい。すごい。もくもくする。すごい綺麗な色。このアルミに巻いてみたのもちょっと割ってみますね。あ、すごいホクホクしてる。うん。じゃーん。ほら、すごい美味しそう。美味しそう。上手にできた。美味しそう。美味しそう。美味しそう。よし、食べますか。食べましょう。じゃあ、美味しそう。うん。やっぱ普通のと違いますかね。普通に焼くのと。うん。なんか、またこのピザ窯で焼いたら美味しい。うん。チップを大さじ2杯ぐらいまんべんなく散らします。はい、こんぐらいで蓋をします。強火にします。煙が出るまで3分から5分程度加熱します。煙が出てきましたんで入れます。はい、入れます。あ、いいか、はい、熱くないですか。入れます。おー、すごい。おー、入れます。入れます。加熱5分した後に蒸らし5分なんで、とりあえず5分やってきます。オッケーです。はい、じゃあ開けます。蒸らし5分終わりました。おー、すごい、美味しそう。すごい香りが来た。あー、超美味しそう。熱い。おいしい。おいしい。すごい、おいしい。これ、はい、どうぞ食べてください。この焼き台は家のガスコンロの、はい、ここの突起が出てるんで、はい、
それが長時間当たると不完全燃焼で消えてしまうので、これをこういうふうにかけて、ここに水を入れて、その上にこうかける、はい、かけてもらう、はい、ご自宅のガスコンロではそうする、ガスコンロではそのように使ってください。はい、あとおすすめ、おすすめは焼き魚、焼き魚とかも美味しくできるんで、あの網の上にアルミホイルを置いて、その上に魚を置くとふんわりふんわり焼き上がる、いろんなレシピがあるんで、ぜひ試してみてください。